とそれでは表題の文献を丸山が紹介します。はい、で、この論文の概要なんですけど、今回はそのテキスト平易化っていう、タスクに取り組んでて、でそのシンプル PPDB ですね、その還元事象を、ニューラルネットワークのモデルに組み込むような手法を、2つ提案してます。でこれによって、今まで使われてきたモデルよりも、なんか幅広くっていうか、なんかより、カバーできるような、でなおかつ正確な平易化を行うことができますというような話です。はい、で、初めにということで、今結構平易化コーパス英語とかだと結構多いんですけど、それもあんまり十分なサイズではないだろうっていうようなのが、著者らの予想 でまたその最近だとニューラルベースのモデルが結構こういろいろ使われているんですけれども、やっぱりそのコーパスベースだとその低頻度な、変換規則っていうのを学習するのが結構難しいですということで、そういうのに対して、還元事象っていうのは結構たくさんあるので、それをベースにこうなんかメモリーの機構とかその質関数にうまく導入してやって、こういう問題を解決してあげましょうというような話です。はい、でここで提案しているモデル、基本的にはこのトランスフォーマーっていうものをベースに2つちょっと拡張しているっていうような形になります。で最初にトランスフォーマーちょっと図だけで紹介するんですけど、左側がエンコーダー側で右側がデコーダー側ですね。でその左側の方には、ここではテキスト平易化なのでオリジナルの文を入れてあげて、で、そのマルチヘッドアテンションとなっているところで、自分自身にアテンションを振ってあげる。でその後にこのフィードフォワードをかけてあげるという、この層を何層も積んでいくっていうのがエンコーダー側です。で右側のデコーダー側もそれとほとんど同じで、この真ん中のところにあげてって最後出力させるっていうようなモデルです。で、シンプル PPD このモデルに PPDB 組み込むわけなんですけど、大体450万くらいのルールがあります。でどんな感じになってるかっていうのが、この表になってて、その変換のルールのなんかこう言い換え確率みたいなのがウェイトに載ってて、あとはタイプとそれにのルールがこうついてるような、表になってます。で、実際にここからが提案手法で、まず一つがこの損失関数に PPDB を組み込んであげましょうっていうモデルです。で例えばこの現エンドとウィナーという分で、ウィナーの方が平易になっているというような感じです。でこの時にロスがこの式で与えられてて、何を意味しているかというと、例えばこの難しい方の単語を出力した時というのは、そのウィナーというのがより出やすくしてあげる。でウィナーという、簡単な方の単語が出てきたら、その難しい単語の方をより出にくくしてあげるというようなロスです。でそのオメガルールっていうのが、さっきの表のウェイトに当たる部分です。で、こういうふうにロスを作ってあげて、うまく、辞書の特性を利用してあげるっていうようなモデルです。でもう一つが、そのモデルの外側に、辞書のなんかメモリーみたいなのを用意してあげようっていうもので、下がエンコーダーで、ここがデコーダー部分でなってて、そのメモリーって呼んでるのはその左側にあるグレーのところです。で何をやってるかっていうと、その得られたコンテキストベクトルを使ってあげて、でメモリーの中でルールを検索してあげて、で最後にこのフィードフォワードに上げて出力して、それをまた、メモリーの方に戻してあげるっていう形でこうメモリを更新していくっていうようなモデルです。で、実験設定です、データは、トレーニングにはウィキペディアの、ラージって呼ばれている、
まあ、ものを使います。でバリデーションにはなんか Amazon バリデーションとテストには Amazon メカニカルターフから得られた、ものを使います。でこれは1つのオリジナルの文に対して8つの変異文がついているというようなデータセットです。で評価の指標としてはこの FKGL っていう文の読みやすさの評価尺度とあとはまあ変異化で結構一般的に使われているサリっていうものを使います。で比較するシステムが、まあ、結構こんな感じであってで下の2つはここで提案しているモデルです。で、フレーズベースの、まあ、機械翻訳だったりとか、まあ、そのルールをうまくこう与えてあげるようなハイブリッドってやつだったりとか今回ここで提案しているモデルと近いのがこの3番目のモデルでこれは PPDB からトレーニングしてあげるっていうようなやつです。あとは、エンコー一般的なエンコーダーデコーダーちょっとさっきの、ものと今までこう提案しているモデルではなくてトランスフォーマーだけでどのくらいいけるのかみたいなのが、まあ、この表に表されていてで、L1、トランスフォーマーの右側の括弧の中にある L1 っていうのがL の後に続くのがそのレイヤーの数とあとは H がヘッドの数を表してアテンションのヘッドの数を表してます。でまあ、レイヤーとかヘッドの数も増やしていくと FKGL だったりこのサリっていうマスコアは上がるっていうのがまあ分かりますと。でなんですけどこのサリの中でこの単語を加えたりとか削除したりとか、そのまま出力するっていうもののこう F1 スコアを見てあげるとそのアドとデリートの部分は上がるんですけどキープっていうのはこう下がっていくっていうことが分かります。なんでこうより変異化しなくていい部分に対しても何らかのこう変更を加えてしまうっていうような傾向があります。なんでまあこういう部分をさっきの辞書を使ってこううまく改善してあげるっていうような感じです。で、次が、モデル間の比較で、最初にこの FKGL の方に注目してもらうとFKGL っていうのは低い方が、読みやすいテキストっていうことを表しています。でそうすると FKGL にまあ注目してもらうとハイブリッドだったりこの強化学習のドレスっていうモデルが割 と、読みやすいテキストなんじゃないかなっていうのを表しています。ただ、まあ単語の長さ W レンってなってるのが単語の長さなんですけど単語の長さは、まあ、モデル間でそんなに変わらずに、S レンっていう文の長さだけがこう短くなっているのでそのハイブリッドとかその強化学習のドレスっていうモデルはより文をこう短くしてあげるっていうような変異化を行っています。で一方でこの青で、青い色がついている部分が提案しているモデルなんですけど、まあ、これだと、まあ、FKGL はそんなにこう他のモデルに比べると低くはないんですけど、まあ、隣にあるサリとかをちょっと見てもらうとサリのスコア上がっているので、よりこう語彙的にこう分かりやすくする変異化っていうのが分かります。なのでちょっ と、その2つハイブリッドとかドレスとはちょっと違った、変異化を行っているっていうことが、まあ、この表から分かります。であとは、まあこうそれぞれ、提案しているモデルも2つ組み合わせると、まあ、一番サリの中でも、高いスコアサリで高いスコアを得られるということが分かります。最後にこのルールをこうどれくらい、還元辞書の、まあ、ルールをどれくらい使っているかっていうものがこの一番右側の部分になっててプレッションとリコールと F1 スコアが書いてあるんですけど、こうビームサーチをやっててっていうところに大きく影響してくるっていうのが、分かります、はい、でまとめです、ここでは、その辞書資源を、既存のニューラルネットワークのモデルに組み込む手法っていうのを、まあ、2つ提案しています。で、これらのモデルで、まあ、今までの手法よりも、まあ、より網羅性が高く、正確な変異化を行うことができます。以上です。